日本神奈川県横浜市港北区日波町日波町は、神奈川県横浜市港北区の町名。町名の存在しない単独町名であり、2017年12月31日現在、住居表示は施行されていない。郵便番号は223-0057。東端から南端にかけて鶴見川が流れる、中石平野であるが、西端は、玉丘陵にかかっている。 港北ニュータウンの開発以前から、住宅、工場などが進出してきていた。交通網としては、中央部を南北に横浜市営地下鉄ブルーラインと、区内新横浜線が通るほか、南北に神奈川県道13号横浜生田線、東西に神奈川県道、東京都道140号川崎町田線が通り、北西端を第三京浜道路が通過している。 日波町は、北端で、新吉田町、新吉田東と、東端で鶴見川を挟んで、大倉山と南端で、北、新横浜や、小津久江町と、西端で、鶴き区の川、向かい町、大熊町、中町台、新坂江町と接する。資料に、新羽の名が現れるものとして、鎌倉時代の昭和を三年に、武士、また、東京寺号が、 当地に立ち寄ったことが、開国雑記に残されている。江戸時代の当地は、鈴木軍神派村であり、天領や、複数人の旗本領に分割されていた。村高は、武蔵田園墓で1095国余り、元禄豪町では1124国余り、天保豪町では1268国余り、急行給領取調べ町では1285国余りというように推移していた。 年貢以外に神奈川塾への助ケも負担していた。鶴見川の堤防をめぐり、周辺の村と騒動となることも何度かあった。明治維新以降は新葉村などが合併して、新田村が成立し、新羽根はその大技となった。後に横浜市へと合併され、港北区に属することとなり、日葉町が設置された。昭和38年から49年にかけて、当時、 の人口は急激に増加した。日波の葉は山の葉を意味すると考えられている。2017年12月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。横浜市へ地下鉄ブルーラインが通り新田場駅が設置されている。なお、北新横浜駅や新歯車両基地の所在地は北新横浜であるが、元は日波町の一部であった。 駅内に東急バスシーンは営業所が設置されているほか、横浜市営バスも、当地を通っている。ブルーラインと並行して、区内新横浜線が通るほか、神奈川県道13号横浜生田線と、神奈川県道東京都道140号川崎町田線が、当地の新羽十字路で交差している。神奈川県立シは、高等学校なお、公立の小中学校の学区は、 以下のように決まっている。ありがとうございます。